しこちゃん先生、ことしこだたけしろうは、PICU の課長、上野はじめや先輩医師の綿貫りさらと共に、一般病棟に移ることになったサドリクくんを見送る。交通事故に PICU で治療を受けていた杉本淳之介くんは、お友達がいなくなった、と寂しそうだった。するとその時、PICU に RS ウイルスに感染し重症化した生後7日の赤ちゃんが運び込まれる。実はこの赤ちゃんは、乳児院の子だった。赤ちゃんの母親は20歳の大学生だったが、両親からの反対を受け、生まれてすぐに乳児院へ預けられたのだという。それゆえ、まだ出生届も出されておらず、名前すらなかった。上野は、綿貫に武四郎と組んで、この赤ちゃんを担当するよう指示する。だが、自分一人で十分です、と答える綿貫。後輩の育成も仕事のうちだと上野になだめられた綿貫は、しぶしぶ、武四郎と組むことになるが。